はい、今日は三島湖鳥越ゴー。はい、今日は三島湖に来てます。鳥越ロープね、トモエさんから出船して鳥越ロープ来て、もうねすげえ今日もじりがあっていい感じで浮きが動いてるんで楽しみです。まだね開始30分ぐらいかな、だいぶ浮きが動いてきたんで、触ってる触ってる、おーいい感じなんだけどな、落とせよ。今日は、まあ、三島湖のこの鳥小屋ロープで15尺の提灯両団子です。で浮きが S ポジションミドルの11番、11番か12番かどっちにしようかなって悩んだんだけど、まあそんなにカンカンは当たらないだろうって、まあ、勝手に想像して11番でスタートして、まあ、今開始30分少々ぐらいのところなんですけど、だいぶ当たってくるんでね、いい感じですね。で、まあ、ハリスが50の70で針がバラサの8、持ってんだろうよな。ほら、これはね、今の完璧でしょ。受けてて持ってるか持ってないか心配してたけど、あれはただの受けだったんだよね。受けててチャッっていう、うれえ、よいしょ、うい、なかなかでしょ、これ。はい。ね、こんな感じでね、釣りしてんだけど、今日はほぼほぼ自撮りなんで、自分を映すことがなかなかないですけど、ね、これが、はい、こんな感じで釣りをしております。最多のをやってて、今ファーストヒットして浮きがなくなっちゃうんだなんつって喜んでますよ。こちらのこちらのおじちゃんですよ、今釣れたそうです。バスでも有名で、結構今朝もブラックバス狙ってる人たち船で結構待機してましたね。まあ、ヘラのがね先に出船できるんで、で俺の船の下にもブラックバスが待機しててくれてますよ。高天が400、カルネバが200で、スゴフが200で、水が200、ちょっと220ぐらいかなぐらいの団子餌です。で100円玉ぐらいかな見つけてやってます。三島子くんのも本当
久しぶりなんですよね。まあ去年は霊界がね、コロナの影響とかでなくなっちゃってたんで、なかなか来れなかったですけど、久しぶりに来れて、このでっかいヘラ連れて、すっげえ楽しいっすわ。よいしょ。今気合が入りすぎてカメラまで引っ叩いちゃった。風がね、風が結構あるんで、これ合わせるたびにカメラ引っ叩いちゃってんな。場所変えるかカメラな。これ一生やっぱりね、十三条湖ね、提灯両端もはつつかっちゃってた、ね、いいお部屋だよ。800ぐらいはあるもんね。これ1キロ近いのかな。顔出してくれ、顔。画面ね、映んなかったね、作ったとこ。こんなでかいヘラだから、すごい大きいヘラですよ、ほら。いや、今カメラ設置しようとしてたら当たり見送っちゃったのかな。三島のこのでっかいヘラがリャンコだよ。ダブルダブル。これどうやって取り込むんだよ。そのままおとなしくしてきてくれれば頭から。ちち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 ち。まいった。おいとった。やった。このでっかいヘラが。思って。これじゃ2キロあるよ。2つですっげえ。はい、こんな感じでこれからは GoPro で GoPro を頭にちょっとセットしてやってみたいと思います。風強くなってきちゃって、今左からだけど右から来たりとかね。あ、ちょっと餌持たなかったかな。釣れたの、おじちゃん。バラグルで上っ張りだよね。いや、いいんですよ。関係ないですよ、そりゃ。針2本つけてんですから。
すっげえ消しこみバカーってすっげえ消し込んだ。よいしょ。で、これすれかな。よしよし。よいしょ。よいしょよいしょよいしょ。あんましいかんと。いかんといかんと。針が一本ねえよ。よし、風収まった。今のうちだ。よっしゃすっげえ当たりだ今の。おっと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 片手じゃ耐えきんねえよ。餌落ちからズバーンだもんね。すっげえこれマジか、楽しすぎる。どうだ、どんなヘラだ。でっけっけおヘラだぜこれ。もうまさにこれ巨ベラだよこんなの。マジか、40なんか楽に超えてるよこれ。すげえな。気持ちができるかやってみよう。これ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 すごくね、これでかすぎ。おじちゃん、え、ちっちゃいってこれ、43ぐらいだ。面白すぎんでしょう。あと2センチでかければ亀山サイズだもんね。それが両団子で、あ、今のでこれで11個。はい、撮ってますよ。頭に GoPro つけてんですから。頭に GoPro つけてんですよ。よいしょ。この辺りですよ。まあ
楽しすぎだいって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 俺釣りすぎて腱鞘炎になっちゃうよお前じゃ無理無理またでっけえの本当によいしょ無理頑張ってうい思って1キロじゃ効かねえよよいしょ。もし今風のないうちだ。よし。あ、残念賞。ねえ、ボディスネークからの持ってっちゃった系かなと思ったけどな。スレか。ブラックバス釣れてんのかな。この船の下にいるんだけどな。ここにこれ。50センチ級クラスの結構ねヘラあってボートの下でこうやって手洗うんでここにジャミが来たりとかあとボートで影になるからこの下にこうブラックバスがね待機してたりって多いんだよね。やるでー。オカメですか。いや一発ですか。力だますか。島面白いなよいしょよいしょ。最高。これが今使っている餌。はい、それでは餌を作っていこうかなと思います。まずベースとなるのが両団子のね、両団子といえば当店ですよ。はい、これが400。はい、
風があるんでね、ちょっと待っちゃいますけど。で、今日いいのがこのカルネバ、カルネバが今日はね、ちょっと多め、はい、300で、これ、はい、スゴフ。さっきこのスゴフの部分をマッハに変えたのもちょっとやったんですけど、マッハだとね、なんかちょっとその突っかからない、落ち込みであまり触んないでこうスーって入ってっちゃうんで、スゴフに、まあ、最初スゴフでやってみてスゴフが良かったんでね、あれだったんですけど、マッハに変えたらどうかなと思ってあれしたら、で水が250ですね。これでもね、ちょっと正直硬いぐらい。で完成で、大体、まあ、似たような感じにはなってますね、はい、まあ、新しく作った餌の1頭目になるわけですよね。持たないかな、もしかすると。うん、持ってくれた。よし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 。俺このつけ方なんか魔法ですかみたいなこと言われたことあったな。なんか変わった付け方みたいでね、これで慣れちゃってるから他の付け方しようとしてもなかなかできないんですよね。今日雲一つないよ。風はあるけど気持ちいい。今8時半で18個、まあいいペースかな。うーん、触ってていい感じだ。落とせー。空振った。どうや。でっけえよな。よいしょ。外れた。セーフセーフセーフ。これだもん、すげえよ。1キロじゃ効かねえよ。